はい、こんにちは。今日は趣向を変えて、ここ数週間の世界の異常気象や地震、噴火などをまとめてお伝えします。その前に、今朝うちから徒歩2分ぐらいのところでタイマッサージを受けてきたんですね。正直マッサージもあんまり上手じゃなくて、昨日電話で予約したのに忘れられ、私は一旦家に帰ってまた出直しました。で、忙しいのはわかるんですけど、マッサージの途中で電話対応のために出て行ってね、その時にドア開けっぱなしだったりとかでがっかりです。あえて店名はあげませんが、リピートはしないな、あとうちの家族は行かないなっていう感じです。60ドルプラスチップ20ドルを使ってしまったので、次のスーパーでの買い物で節約して辻褄を合わせたいと思います。ということで、7月のいろいろな天変地異、異常気象、地震、火山噴火などをお知らせします。まず桜島の噴火はもう言うまでもないですよね。皆さんご存知のことだと思います。それからイギリスの猛暑もニュースで報じられているんじゃないかなと思います。もう異常気象は最近では世界レベルでほぼ常にっていうかコンスタントに起きてますよね。では新しい出来事から遡っていきます。まずは今日、フィリピンのルゾンというところでマグニチュード 7.1 の地震があって、小規模ではありますが津波が発生しました。フィリピンは日本と同じリング・オブ・ファイヤー、環太平洋火山帯の一部なので、もともと地震が多い地域です。7月26日は中国の武漢に強風のストームが来ました。もうまるで日本のひどい台風のような感じの強風を伴う雨でした。中国はこのところ複数の地域にストーム、大きいストームが来たり大洪水になったり、もうそういう感じのことがずっと続いています。7月20日パナマでは時速100キロを超えるハリケーンがやってきて、家の屋根が飛んだりとか電柱が倒れたり、あと木が根こそぎ倒れたりする被害が出て、停電にもなりました。南米のエクアドルでは7月14日にグアヤキルの近くでマグニチュード 5.7 の地震がありました。 5.7 って風大したことないじゃんってちょっと思うんですけれども、震源が10キロと浅かったので結構強い揺れで、260キロ離れたキトというところでも揺れが感じられたそうです。前に話したことありますが、グアヤキルもキトも出張で行ったことがあります。しかもね、エクアドルで火山噴火している最中に、責任は自己責任でお願いしますって言われて行かされた出張ですよ。で、私はもう何の自慢にもなりませんが、自慢できるぐらいスペイン語できないんですね。全くできないです。食事をオーダーするのも大変だったので、言葉の通じない国に滞在中、出張中に自然災害に巻き込まれたら生きて帰ってこられないなっていつも思いながら出かけていました。特にマイナス26度ぐらいだったかな、そのぐらいの時の春のモンゴルに行った時はすごい不安だったな。すいません、話を戻します。パキスタンのカラチでは7月10日前後モンスーンで大洪水が発生しました。道路はもう川みたいになって、車のタイヤの上くらいまで水が溢れて、さらにマリアリバーという川が溢れて、ムハマッドゴスというところでは大洪水、避難勧告が出ました。モスクワでは7月7日に時速100キロを超えるストームが来て、雹も降ったようです。モスクワ市内でこれも結構な、洪水が発生して、地下鉄の駅にも浸水し、7月8日にはさらに雨の量が増して、人々は出かけられないような状態になりました。ヨーロッパはもうここのところ1ヶ月ぐらいあちこちでストームが発生してますよね。で、7月6日にはスペインで大量の雹が降って、最大で雹が40センチも積もったそうです。雹のせいでアンドラ地方というところでもうこれも大洪水が発生、2000世帯で停電も発生しました。さらに雹で家に帰れなくなっちゃった人とか、あと雹がすごい積もったので家のドアが開けられないっていう人も続出したそうです。もうね、洪水の水の流れる速さ見たんですけれども、渓谷でラフティングの映像を見るのと同じくらいすごかったです。7月3日にはイタリア側のアルプスにあるマルモラーダマウンテンというところで氷河が崩壊して雪崩がありました。
アルプスの頂上ですよ。その氷河の部分で記録的な温度10度にまで上がってしまって、氷河が溶けたんだそうです。7月2日にはイランでマグニチュード 6.1 の地震が2度続けてあり、その後余震は12回以上で、イランと UAE で大きな揺れが感じられました。サウジ、バーレーン、オマーン、カタール、パキスタン、そしてアフガニスタンまで揺れたんだそうです。イランは地震の元になるフォールトがこう交差する形で存在するので、地震はとても多い国です。6月まで遡ればカナダやオランダでのトルネード、トルコの洪水、中国のハリケーンと各地での大洪水、スペインのトルネード、フランスの氷、バングラデシュの洪水、中国でのトルネード、あとこれは異常気象ではありませんが、グアンドンのダム決壊による大洪水など、もういくらでもあります。じゃあ火山について話します。桜島が噴火したのと同じ日にロイヒと呼ばれるハワイで一番新しい火山の下でマグマの動きが活発になりました。同じ日だとまずいって思うじゃないですか。でもね、実は7月24日の時点で地球上では48の火山が噴火してます。とは言っても48のうちの一つ、バヌアツのヤスールなんかは1150年頃からずっと噴火しているので、もうずっと噴火している火山です。で、今週はアメリカワシントン州のマウントベーカーというところの周りで地震が続いたり、フィリピンのタール火山で突然二酸化硫黄が前回噴火した2022年3月の時と同じくらいの量出てきたりしています。イタリアのキャンピフレグレイというナポリの近くのスーパー火山は2011年からずっと警戒レベルがイエローなんですね。で、今年の3月から地震が続いたり地面の高さが上がったりしています。5月にそれが1回緩やかになって、でまた最近地震があったり地面が高くなったりしていて、現時点での地表の上がり具合はだいたい 3.5 メートルぐらい。これ結構ですよね。で、これは1985年に噴火して4万人が避難した時と似ているんだそうです。サイキックの皆さん、火山の話をするならイタリアのキャンピフレグレイ狙い目でしょう。もっと言うと、これも絶対悪やるってコメント書かれるけど、サイキックが予測しておけばもしかしたら当たるかもしれないのがバヌアツのアンブリム、フィリピンのブルサン、インドネシアのアウ、エクアドルのシエラネグラ、アラスカのマウントクリーブランド、エクアドルのフェルナンディーナ、フィリピンのカンラオンです。というわけで、サイキックの方たちがこれまでこうなんか毎週のようにあっちで火山だ、こっちで地震だって言ってきたおさらいを、またはこれから出してくる予測にご利用いただければ幸いです。ところでですね、たった今2匹の犬が道を歩いていたので捕まえてきました。首輪をしていて名前と電話番号のタグもあったので野良犬ではなくて、しかも明らかに2匹一緒だったんですね。同じタグだったので、蓋を開けてみたらお向かいの家の訪問者が連れてきた犬で、人間が食事に出かけている間にゲートを開けて裏庭から脱走した模様です。2匹とも結構な年齢の家じゃない犬って見てすぐ分かる感じだったんですね。小さい方は簡単に捕まえることができましたが、大きい方は逃げられてちょっと大変でした。で、おやつで釣ったりして引きつけている間に人間たちが帰宅してキャーありがとうっていう感じになりました。うちの前はベルフラワーっていうかなり交通量の多い道があるので、もうそっちに行って引かれたらどうしようってもうドキドキでした。というわけで今日はこの辺で Stay safe, stay healthy